ナミ先生、今まで日本語を教えてくれてありがとうございました。明日国に帰ります。先生のレッスンがとても楽しかったです。私はナミ先生のことを忘れません。絶対に、絶対に忘れません。決して忘れません。はぁ。こんなこと言ってもらえたら本当に嬉しいですね。今日は JLPT N3 の文法、決してないを教えます。決してないは絶対にない。どんなことがあってもないという時に使います。学生は言いました。ナミ先生のことを決して忘れません。これは先生のことを絶対に忘れない。どんなことがあっても忘れないという意味です。嬉しい。日本はお酒を飲んだら絶対に車を運転してはいけません。少しでもいけません。これは日本のルールです。だから、お酒を飲んだ人に言います。お酒を飲んだら、決して車を運転してはいけません。お酒を飲んだら、決して車を運転してはいけません。皆さん、今日もことの YouTube を見てくれてありがとうございます。 Thank you for watching Koto's YouTube channel。 ことにはインテンシブコースとライトインテンシブコースがあります。インテンシブコースは月曜日から金曜日まで3時間ずつ勉強します。ライトインテンシブコースは週に2回2時間勉強します。いろいろなカリキュラムがあってとても楽しく勉強できます。日本語がもっともっともっと好きになると思います。興味がある方はぜひことのホームページをチェックしてみてください。何か質問がある人はことに電話してください。スタッフは英語が話せますから心配いりません。じゃあ、これからもことの YouTube をよろしくお願いします。またね。 Thanks for watching. Please remember to subscribe and turn on notifications.